お客様のアンケートをご紹介します。今日は神戸市北区清和台の F さんからです。外壁塗装をする前にどんなことで悩んでいましたか？屋根と軒下も一緒に修理をお願いをしたかった。はい、実際に塗装してみていかがでしたか？細かい相談にもすぐ対応して、丁寧にしていただけましたことは感謝しかありません。ありがとうございました。島本さん、神田さん、屋根屋さん、大工さん、お礼申し上げます。はい、ありがとうございました。